こんにちは、ミミです。今日は横浜駅まで来てます。横浜駅はやっぱり人通りが多いですね。西口のドン・キホーテまで来ました。この辺りは飲食店の激戦区ですね。俺のフレンチも行ってみたいんですよね。総本山のお出ましです。今日も大盛況です。空いてる時間を狙ってきたんですけど、やっぱりダメでした。舌を正しに今日は吉村屋に行きます。行列の人数を数えたら私は34番目でした。ディズニーランドのアトラクションに比べたら余裕です。余裕をかましてたら食券を買うの忘れてました。並ぶ前に食券を買わなきゃいけなかったですね。今日はチャーシュー麺にしました。吉村屋は回転が早いので早めに入店できました。前回来た時は少しスープがしょっぱかったような感じがしたので、今日はスープを薄めに注文したいと思います。麺と油は普通にしました。チャーシュー麺870円です。見るからにチャーシューが美味しそうですね。吉村屋で初めて薄めを注文したので、スープがどんな感じなんでしょうか。あ、キムチスープの色が薄い感じがします。返しがやっぱり少なくなってるんですね。スープをいただきたいと思います。すごく美味しいんですけど、めちゃくちゃ熱いです。薄めにしたせいかやっぱり味がマイルドになってますね。大きいチャーシューが4枚も入ってます。美味しそうです。チャーシューをいただきたいと思います。食べやすい薄さなので一口でいってしまいました。ほうれん草の量がすごく多いです。さすが吉村屋ですね。ほうれん草も申し分なく美味しいです。境製麺が出てきました。黄色っぽくて美味しそうです。麺をいただきたいと思います。境製麺は裏切らないですね。吉村屋で厳しい修行をされた方が麺上げしたかと思うと恐縮してしまいます。もちもちしてて美味しいです。チャーシューはほんのり味がついていて引き締まっていて美味しいです。そういえば吉村屋の麺は気持ち短いような感じがして食べやすいんですね。細部までこだわりを感じます。今回スープは薄めにしたんですけど、やっぱり吉村屋といえば返しのパンチで洗礼を受けたいっていうのがあるので、次回はやっぱり普通のスープに戻そうかな。この海苔は今年の新海苔です。どんな感じでしょうか。いただきたいと思います。海苔がしっかりしていて美味しいです。ほうれん草と麺と一緒に食べたいと思います。スープが絡んでジューシーで美味しいです。緑色の餃子ニンニクを入れて食べたいと思います。このニンニクがマイルドで美味しいんですよね。餃子ニンニクをいただきたいと思います。スープがもともと美味しいので調味料は必要ないんですけど、この餃子ニンニクだけは外せません。だいたい年一で吉村屋には来てるんですけど、月一ぐらい来たいですね。
ごちそうさまでした。